シンフォーニア・ノビリッシマは、ロバート・ J ・ガーの作曲した、吹奏楽曲。放題は、吹奏楽のための高貴なる楽章。1962年から1963年に、かけて作曲され、1963年2月に、結婚した妻・ジョン・ルシルに捧げられた。ロマンティックな旋律の魅力と、巧みな構成、楽器法によって、J ・ガーの代表作の一つとされる。 日本でも人気は高く、全日本吹奏楽コンクールにおいても2013年9月現在、13回、取り上げられている。演奏時間は、約6分半。休館休の複合を3部形式で書かれている。アンダンテフィエラメンテ、波長長、4、4拍子の堂々とした助奏で始まる。ここで主題が余地され、アレグロコンブリオで主部に入る。ホルンの伴奏に乗って、 クラリネットに主題が歌われ、華やかなトゥッティとソロを対比させた多彩な展開が続く。中間部はアンダンテにテンポを落とし、ヘチョウチョウでクラリネットに美しい旋律が歌われる。応声への叙情的な独走を挟んで、トゥッティで主題が再現される。テンポを戻すと、主部が短縮、展開された形で再現され、力強いコーダで終わる。ありがとうございます。